まずホームの蒲田マーレ佐々木です。3バックを予想しました。まずゴールキーパーが高橋です。ディフェンスラインは小松、西野、遠藤の3バック。中盤の底アンカーの位置には長谷川が入ります。インサイドハーフには中村俊太と後藤です。右のウィングバックには大卒ルーキーの内田、左もこちらも大卒ルーキーの薄井寛太です。2トップはサルキナアカデミーから昇格してきた18歳の小山翔也、そして新加入の松本光平が組む2トップです。さあ変わってアウェーの松本なんですが、3バックか4バックか、まず4バックを予想しました。ゴールキーパーがビクトル、センターバックが時田と宮部、右に前、左が下川です。ダブルブランチは米原とパウリーニョ、右のサイドハーフには山本、左佐藤、ツートップにはルカウと若い横山。さあここに対してまた前からおっと選手が、さあボールをキープして、ここから中に打っていくか、中村俊太がこの左に展開して中にボールを入れようというところですが、下川さらに開いていって中ではルカオが呼んでいますが、そのルカオヘディングですが、ゴールキーパーの高橋です。ルカオは191センチ、高さとスピードがある選手です。後ろへ戻していってパウリーニョがもう一度出そうというところで、これもカットする長谷川、さらにはここから、そして左サイド薄井も上がってくる。さあボールが前に入ったぞ、そしてこのボールをどうだ、打っていくがどうだ、こぼれていった、決めた、最後押し込んだのは松本、小山が走ってスペースを作って、そして中松本、新加入選手開幕戦でまずファーストゴールを決めました。この小山がまず作って、中にゴールキーパー弾いたところに詰めていたのが松本、ビクトル、これを弾きました、詰めていました松本、小山、松本、この2人のトップの選手2トップで決めた得点。松本光平が非常にいい守備を見せました。さあそしてこの横山を使おうというところです。ゴールキーパーの高橋、あとこれは待って、さあシュートを狙っていく、いやこれはちょっと高橋が少しこの横山がこれを見逃しません、奪ってまだボールが生きています。そして狙っていき、アディショナルタイムはプラスの1分です。1点を追う松本、ニアサイドまだある、さあどうだ、キーパーっとどうだ、これは入りました、うーんとギリギリのところでどうかというところだったんですが、どうやらこれは入ったという判定のようです。このボールに対してこの今のシーンです。ヘディングで決まりました、1対1の同点です。最後フィニッシュまではいけませんでした。さあ落としていって、そしてルカオ、今入った菊井、中狙ってきます、15番の菊井、左に開いて下川、そしてルカオ狙ってくる、ヘディング、キーパー高橋。さあ今のシーンです。この下川が中にボールを入れていってルカオヘディング、これを高橋が弾きました。ついたアウトがこの左サイドでどうやら作ってくるようです。そして右サイドには入った川崎が中に面白いボールを出していきましたけれども、ちょっと前すぎましたが、ビクトルがこれを抑えています。前を見ますがワンタッチで、うん、これに対して足元生津田、それを奪った榎本、そしてさらには菊井、さあどうだ、榎本狙っていく、ボールはこぼれましたがいいシュートでした。まもなくアディショナルタイムの3分を迎えようというところで、この右からのコーナーキック、さあ前半同様にこれが逆転ゴールになるか、松本山が注目しましょう。残り時間はほとんど残っていません。
高いボール、シュート決まったか、決まった、最後決めたのは富山。前半と同じように残りアディショナルタイム時間がないところで最後決めたのが富山。このボールです。決め切った富山、最後に大きな仕事をしました。ボレーシュート、ワンバウンドをさせてコースが良かった。さあもう時間がほとんどありません。前半同様に、あっとここで長い笛か、ここで長い笛、後半が終了して前後半90分戦いが終わりました。松本山が逆転、勝ち点3を手にしたゲームでした。